うしよう。きついな、これ多分。お疲れ様です。チラチラ降ってたかも。ねえ。きついな。マジで。いや、もう、いや、マジでやばいな、これ。怖っ。あ、やばい。あ、危ねえ。怖え。間違えたよー。いや、もう怖えやん。全部ボスやん。ああ、こんな感じか。でも怖すぎ。ああ、遅延中えあ、状態向こうあ、マジでどうしよう。ああ、迷う。うん。なあ、これ食らったら絶対死ぬよな。ああ、どうしよう。迷うなあ。遅延できへんし。参ったなあ、これ。
強いな、この決戦。なんじゃ。はあ、アホだろう。おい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 。マジ相当強えよ、これ。じゃあ。ああ、もう怖い。だよね。遅延中だもんね。そうですよね。モモンがひどいわ。よっしゃ、たまった。よし、もうここで仕留めます。お願い、死んで。お願いします。死んでください。おー。ああ、やった。クリアできた。うわー、やっぱ強え。全部ボスだもん。5面ぐらいから。うわー、どうにかいけた。いやー、怖え。強かった。お、結構落ちたんちゃう。おう。おー、使える。おう。おう。ほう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 。ありがたい。おう。全部落ちたんじゃん。おうほうほう。おう。ほうほうほう。おうおうおう。ほう。おう、モモンが。おお、強い。あ、めっちゃ強い。あざっす。結構強かったです、マジで。残波は。残波で濃厚。しんどかったな。なんかいい方あるかな。どうも見てくれてありがとうございました。結構きつかったです。ジャンパーでマスター濃厚。皆さん頑張ってください。ありがとうございました。